1番パッフェルベル作曲、合奏カノン、ファーストバイオリン木村圭介さん、木村美代さん、加藤湊さん、佐々木翔吾さん、森田麻人さん、佐賀直美さん。セカンドバイオリン杉浦まりやさん、川本七海さん、桑名海里さん、国保由紀さん、浅野勝弘さん、上坂正人さん、上坂恵子さん、井上明子。
て2025年秋季バイオリン発表会を終演いたします。皆様、今一度ピアノの木戸俊介先生に盛大な拍手をお願いします。